が一面に咲き誇っています。明日の中秋の名月を前に、二本松市の足立ヶ原ふるさと村では可憐な白い彼岸花、別名万寿しゃげ3000本が見ごろを迎えています。今年は残暑が続いたため、例年より5日ほど開花が遅れたということです。爽やかな秋の風を感じながら、訪れた人たちは写真に収めるなど思い思いに楽しんでいました。綺麗でしょ、花が咲いて癒される。見ごろは今週いっぱい続き、今月下旬には赤や黄色の万寿しゃげが満開を迎えます。